目線をね、世界にこう広げていってくれたら嬉しいです。目で見るも OK なんでね。皆さんは準備 OK かな ?OK ですかね。皆さんにね、強い自信と芯が生まれるように、俺たち、このパフォーマンスを見せます。それでは聴いてください。ごめんなさい。ありがとうございます。